っちゃった今日も。こんばんは、こんばんは。ギフトありがとうございます。起きたお姫。そうです、今日は夜9時に SKE の公式 YouTube で発表があった通り、16周年のコンサートが発表されました。今回は3日間1日1公演なんですけど、危ないよ乙女。来るの？ぜひ予定が空いてるよっていう方は来てほしいですね。乙女？おはよう。無理して起きなくていいんだよ。ギフトありがとうございます。そうセンチュリーです会場は。行くよ。ありがとう。2012年合ってる？全然違うね。2008年ですね。なんで12が出てきたんだろう。8年から2024年今年までのタイトルが入ってますね。ギフト楽しみだな。そうでもマキコさんが言っていた通り、私たちメンバーは大変ということですね。だってね、サブタイトルにもある通りなので、16年分の SKE の歴史を振り返る的な感じなのかな、わからないけど、でも楽しみ。ついこの間ね、15周年だって言ってたのに、もうあっという間に1年経つの早くない？モーニングエスケープとか言ってたのに。本当にいっぱい練習してたしね、みんなでエスケープ追加の振り付け。あれから1年早、やばすぎる。こんばんは、こんばんは。ギフトありがとうございます。早いね。私さ、たまに湯船使ってる時にモーニングエスケープじゃないけど、あの SKE の公式 YouTube で上がってるエスケープ本番映像見てる。たまにあの時のことをすごく思い出します。トミちゃん、自分が今回その時さ、真ん中、ど真ん中にいたから本当に分かりやすい。しかも前髪もないのでより目立ってたって感じ。自分すぐ見つけられるし、ファンの皆さんもサヤのこと言ってすぐ見つけられたって言ってくれました。嬉しい。あの時ね、前髪なしっていうかない人、分けてた人が多分私と佐渡川さんぐらいしかいなかったので、誰かあと一人ぐらいいたかな。でも本当に少なかったので分かりやすい。ギフトありがとうございます。楽しみ、みんな来てね。センチュリー会場、たまに分かんなくなっちゃう、いろいろ行きすぎて。最近は特に8期生さんだったり AKB さんのライブに見に行かせていただいたりして、なんか会場ごっちゃになる。でこの間 SKE は ZEP もあったし、でも前回去年と同じ場所か、周年。
なんか今日いろいろ時間ギリギリにさ SNS いろいろ更新しちゃった、ごめんね一気にさ私更新したくなっちゃう。少しずつさ朝からやればいいのにさごめんね。今この配信する前にとても可愛い乙女ちゃん撮ったんですよ。写真じゃないブーメランだ、あ動画か、全部一緒かインスタのストーリーに載せたので見てください。配信終わりか今見れる方は、端末2つある方は見れるのかな。今は起きてますが寝てる最中です。ギフトありがとうございます。ふかふかの白いマットの上で最近は寝てます。可愛いでしょ、なんかさ耳がちっちゃいからそこまででかいサイズじゃないのにすごい大きく見えちゃうんだよね。体重がすごいありそうな猫に見えちゃうのがちょっと悔しい可愛くない、しかも最後の方ツバ乗っくんでるの乙女わかるかな、あれも愛おしい、あ生きてるなとも思うし、もちろん生きてるのは当たり前なんだけど、人間私たちと同じような動きをするとなんか可愛い愛おしいっていうかさ、同じ生きてる証って感じれる。そう首もげちゃうんじゃないかぐらい入れ込みます音ねすごいよね、この間もすごい写真撮れたけど載せてないや。家族にはねいつも送っちゃう、面白い寝相の乙女いっぱいある寝乙女、私より人間らしい寝方してるというか本当に体柔らかいなと思う。猫いいですね、こんばんは、こんばんは シルクは相変わらずキャットタワーの上で寝てます。昨日の配信のシルクとは違いますね、昨日がまれです。穴に出てくれたシルクは久しぶりですしかもお腹見せてくれるおシルクめったにないので最近は後ろにね背景がベッドとかあった時はよく見えてたけど最近違うので、ギフトありがとうございます。花火大会見に行った、行ってないの悲しいまだねでも諦めてない、8月中旬でしょ今、まださ最後の最後まで夏祭りお祭り系やってる場所ありそうだよね。まあ、って言ってもねもう周年も発表されてね、いつからか取り掛かる時期がもう来るはずなので行けるはずがないですでもさ寝る前に TikTok よく見るんですけど、おすすめ欄にね流れてきたの、どこか場所わからないけど花火大会の動画がなんか映像でも本物を見てるかのようにすごい鮮明に細かい花火まで見えてて、画質良すぎてさすごかった、リアル花火を見れた気持ちになりました昨日。でも本当は肉眼で見たいけどねできないのでかわいい、ギフトありがとうございます。いいな花火、あと
ゴロやってる。そう、映像の花火もあり。最近のさ、携帯とかカメラの画質が良すぎる。 4K とかなんかな、カメラ 4K 以上は何があるんだろう、わかんないよ。そう、明日、あ、ゴロゴロ聞こえる、よかった。明日の正午12時まで、未知との遭遇のロキポ TVer での無料見逃し配信が終わってしまうので、もうすでに見た方はもちろん、まだの方見てください。よろしくお願いします。放送の時とかも、自分の、私のイルチーマサヤカっていうハッシュタグと未知との遭遇のハッシュタグをつけて、たくさん SK のファンの方盛り上げてくださって本当に嬉しかったです。そういうのも次のお仕事にも絶対つながるので、これからもよろしくお願いします。ありがとうございます。今見てる、寝る前にも、ありがとう、嬉しい。いっぱい喋ったけど足りなかったね。楽しかった、本当に。もうすでにさ、暗渠、私たちが通ってきた道にファンの方が行ってる方がいて、早い、嬉しいと思った。写真付きでさ、私たちをタグ付けしてくださってて、実際通っていっぱい見てた暗渠道でした。嬉しい。確かにためになる、勉強になったよね。普段絶対みんなさ、言われなきゃ見ない場所じゃん。マニアの人にしかわからないこととか絶対あるじゃん。いや、楽しかったな。暑かったけどすごく。ほんと丸一日いっぱい歩いて、あの時何歩歩いたんだろう、忘れちゃった。携帯見れるかな。豊橋行きたいな。プライベートでも、またお仕事でも、どっちでも行きたい。ギフト、ありがとうございますね。里加穂ラボ、いつか今年まだ時間あるよね。8月でしょ、90、11、12、あと4ヶ月ある。まだ諦めてない。絶対出るぞ。出るぞ。まあ、今年ね、叶わなくても来年また目標で絶対出るっていうので、早く会いたいな。里川さん、ずっと会ってないな。もう最後に会ったのいつだろう。あ、八木先生のライブだ。でもライブに行かなきゃ会えないんだよ。でも今のみんなと一緒か。いや、でもメンバーだよ、私。コンサートより前だと何日だろう。何日かなってないな。今日で517日。ありがとうございます。忘れちゃった。近いうち会えるといいな。あと5分ぐらい、もしかして40分ぐらいから私始めたよね。
今月会えるかな、会いたいな。かわいい。ちょうど5分当たった。ギフトありがとうございます。実は今日ね、もうみんな気づいてるかもしれないんですけど、マツパに行きまして、アイシャドウしてないからあれなんだけど、綺麗じゃない？復活した。綺麗です。もうバラバラですごく気持ちも落ち込んでたので、上がりました。この松葉のおかげで。あ、ここ見やす、はい。そう、気分も上がった、まつげも上がったね。え、乙女ねえ。乙女ちゃん、すぐ来た、配信始めた瞬間。本当に早い、寝てたのに。ギフトありがとうございます。 iPad がちょっと遠くにあるから分数が見れない、ちょっと教えてください。58分になったら。ギフトありがとうございます。乙女、乙女ちゃん、ちゅん。あと1分、ありがとうございます。乙女ちゃん、かわいいね。あー、かわいいですね。昨日のシルクみたい。もうもどもど動き始めた。あ、58分ありがとうございます。ちょっとランキングを先に読みます。1位キヨさん、2位ケイタ、3位むつみ、4位ケババ、5位フルハウス、6位ヒョウ、7位ネコジダ、8位キミちゃん、9位シュン、10位イブキ、11位ハセベ、12位シェン、13位シンタロウ。ありがとうございました。ダメだ、最近ギリギリ配信になっちゃう。インスタのストーリー見てない方は見てみてください。乙女の珍しい姿が見れます。ありがとうございました。今日も一日お疲れ様です。また明日ね。おやすみなさい。ありがとうございました。こっちに行った。